RC 統合。はい、こんにちは、ドスロです。石健です。はい。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。今年もまたやってまいりました。今日はまた石健さんのマシンなんですけども、かなりマニアックなマシンになっております。はい、でね、そちらの方を見ていく前に、ちょっとね、年末に友達と一緒にスナックに行ったんですよ。で、そうしたらなんか、スナックの女の人機嫌悪いなと思ってて、なんでかなって、ちょっとわかんなかったんですけど、突然、アリサさんのとこ行けばいいじゃんとか言って。動画見たよ。アリサさんのとこ行けばいいじゃん。っていうくだりがありまして、2万円のウイスキーのボトルを入れさせられました。ちょっとね、調子悪いなみたいな。今回石健さんのマシーンっていうのは何ちゅうマシンだったっけ？ TL01 です。30年弱前の、入門のやつツーリングシャーシ。要は TT の前のやつってこと？ TT の前ですね。すごいじゃないですか。どういう風になっているのかっていうのをね、ちょっと見ていきたいと思いますんで、はい、よろしくお願いいたします。あれ、ちなみに好きな女性なんだっけ？奥さんが一番です。素晴らしい。はい。よろしくお願いします。はい、お願いします。はい。はい、じゃあね、マシンの方ね、早速見ていきたいと思いますんで。はい、ABC の180になります。これ中期、後期？後期ですね。後期ですか。はい。別にこのボディはこのために作ったわけでもないんですけど、とりあえず家にあったボディを。ストリートっぽいとこがいいですよね。そうです。なるほど。じゃあ早速中行きましょう。はい。はい、これが TL01？ そうです。TL01 を、まあとりあえずドリフトするように肉取り仕様に作ってみたっていう感じですかね。はいはいはい。まあ基本的には、本来ここにシャフトがいて、はい、汚くてすいません、ちょっと前まで公園で走らせてた写真。ここにシャフトがあって、まあ本来ここら辺にデフがいるんですけど、モノコック形状。あ、本当も、あ、そう言われてみればモノコックだね。左右で。じゃあ合成は高そうだね。高いと思います。ただこんだけここら辺くり抜いちゃってるんで、ちょっと前あれはどうかわかんないですけど、ターボの位置をそのままでなんとかできないかなと思って、このプレートをタミヤの工作キットのやつで、まあ切り出して、ちょっとサーボステーを使ってこう突き出し量を変えれるようにして、それすごいね。突き出し量は調整できるようには作ったんですが、なんか適当に組んだ状態でそこそこいい風になってしまったのでいらなかったかもしれない。なるほど。アッパーとロアが、ロアームがトップラインさんから出てる横も用の RD とか YD 用の足だよね。そうです。あれのこの間に合うように、シャーシ側をここ削ったんだ。削って、入るようにして、あとはサスピンでちょっと粗を調整、こっち側は手をつけてないんで、下側に合わせてちょっとシム調整して、なるべく同じ位置になるように。でアッパーもヨコモさんの RD のアッパーだね。 RD か YD か分かんないですけどのやつを、もう TL 自体がここでしかアッパーも、リア足見ると、こういう感じで段付きビスで固定のアームがついてるだけなので、本来は肩持ち仕様にして、中はダンパーのシャフトでこの高ナットに両方から刺さって固定してあるだけなんですけど、意外といいかなと。よく頑張った。ハードヒットしなきゃいいかな。これはRDX の普通のやつですね。を組み合わせてとりあえず組んでみた感じで。普通に走った感じですかね。結構お値打ちな感じで仕上げてますね、この辺とか。そうですね。ワーム700円ちょっとで800円弱。アッパーもこれ安いよ。これ900円ぐらいしましたけど、900円ぐらいだもんね。あとは家にあったほぼ材料で作った感じですかね。基本的にはそのぐらいですね。でこのバッテリーが気になるんですよ。これはそのうちステーをつける。なるほど。今日はもうとりあえず走らしたかったんで、ここ入るじゃんって言って。なるほどね。はい、とりあえずここに刺してやる。いい感じじゃないですか。はい。そのうちどっかここら辺にこう横置きか縦置きかわかんないですけど。素晴らしい。はい、ステーを買ってつけるかなんかしようかなっていう思いなので、配線もちょっとくちゃくちゃなんです。ちょっと切れ角見せてもらっていい？うわ、これめちゃくちゃ切れるじゃん。はい、頑張れば。結構なとこまで行ってくれます。あと後ろはもう全部ノーマルのまま、シャフトもノーマル、ダンパーも前後 CVA なるほど
ツーリング用のバネ。うんうんうんダンパーの位置も、うんなんなら本当純正の位置なんで、えまあ意外とオイル柔らかいだけで別にいい感じに、今のところはいい感じかなと思ってます。はい。で、まあ、あとミニ四駆の FRP で、えうんまあ、ボディポストをちょっとですね。後ろ延長させたついでに、TL はこのバンパー系が、これがフロントに本来あるんですけど、はい。まあ、これは軽量化のために取っちゃってますけど、うんこのバンパーがでかいのでアンプが乗せやすい。なるほど。これブラシの540だね。そうです。モーターはもうこれは普通の540です。20年ぐらい前の家の廃材の箱に入ってたやつ、なるほど。試しに配線はん出して回してみたら回ったんで、グリスアップだけして有効利用。有効利用してます。なるそんなパワー別にいらないやと思ってるんで、うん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 ギアも TL01 はうんスピードチューンギアっていうのがあって、えでこの車種ももともとヤフオクでうん。他の部品が欲しいために買ったんですけど、えバラしてみたらスピードチューンギアが入ってて、えでそれだとギア比5とかうん。結構ハイギアなんで、はい。たまたま買ったら純正ギアも入ってたんで、うんうんうんで純正ギアに戻して、うん。ピニオンも一番小さいのが、まあ、TL この決め打ちタイプなんではい。19のピニオンで、うん約8ぐらいまで8。あ、落とせるんでじゃあまあ今風なギア比だね。そうですギア比もそこまで落とせるんで、うんうん。いけるんじゃんと思って、なるほど。はい、やってみたら意外と走れました。ちなみにジャイロが V4 ジャイロ。ここシンデレラフィットしました。あ、シンデレラフィット。初めて聞きましたね、シンデレラフィットって。シンデレラフィット。サーボが、ちょっと横から、うんダメ。横から、パワースターっていうやつパワースタのー。うん。 PL8012 ってやつだったかな。ほアマゾンでなるほど3000円ぐらいで、うん今ちょっと売ってないみたいですけど、うんはい、いやちょっと前に買った、なんか使えそうそうなと噂だったサーボなんですけど、まあ、つけたら意外とうん。走れちゃったんで、なるほど。はいなるほど。他の車と組み合わせてた時はハンチング祭りだったんで、ええ。正試験直さんすごいよね、いろいろそういうのをいやいや引っ張り出してきてくっつけてっていう感じで。その代わり1台なくなってますかガンダムでいうとネオジオンっぽいよね。らちょっとそこら辺僕分かんあ、ないわかんない。いろいろなパーツをね、くっつけるんですよ。あ、そうなんですね。前のやつからあー引っ張ってきて。そうえ基本1台作ったら1台なくなる、その時ハマってるものに全て、はい注がれてしまうので、え、了解です。それじゃあどうもありがとうございました。ありがとうございました。